ムス、ウマ娘、プリティダービー。どうもロッチン TV です。ウマ娘動画やっていきたいと思います。はい、で今回この BGM のままいきます。クリックしません。はい、ということでね、今回なんですけども、ちょっと次のね、新キャラ新ガチャがもうすぐね近づいてきたので、ちょっと次のガチャ何が来るのかというのを皆さんとちょっとね話していきたいと思います。皆さん、予想というわけではないんですが、次来てほしいキャラ、そして来そうなキャラクター、なんだと予想していますか？結局予想になっちゃうのか。なんかね、ちょっとね、本命対抗穴とかね、やってもいいんですけど、まあ、今回長距離でマジでね、候補がいっぱいいるので、まあ、どのキャラ来ても熱いかなというところ、プラスちょっとね、今回、タマモクロス、これが来るかなとはね、ちょっと思って、圧力高まってきてるかなと思ってるんで、それについて、まあ、話させていただきたいと思います。まあ、とりあえず皆さんもコメント欄に、明日、明後日のガチャのね、その新キャラ何が来るかぜひとも書いてみてください。で今回ついにですね、私のまあ予想というかあれなんですけども、タマモクロス来るんじゃないかなと思っていて、これ今回ちょっと重点的に話したいです。あとはまあ実際のところゼンノロブライとかも可能性はあるかなとか、いろいろあるので順番に話していきます。はい、ということでまずですね、今回ね、こちら文字ご覧ください。タマモクロス来るかというね感じに私はちょっとね持ってきております。でまず一つ目がですね、12月17日、こちらシンデレラグレイ5巻発売いたします。この日にち17日にシングレが来るので、まあ5巻ね発売中ということで来るので、これに合わせてタマモクロスという手があるのじゃないかなと思います。であとはね、アベマにもねサインがあります。これサイン馬券あるので、ちょっとそれも後から見ていきましょう。であとはね、やっぱりね、オグリキャップとのね有馬記念、まあもちろんね天皇賞とかいろいろあるんですけども、まあ有馬記念はね、まあ一応タマモクロスにも関連付けられるかなとかね、そういうのがあるんで、まあ次、まあ次ちょっとタマモクロスかわかんないんですけども、次か次の次かには来るんじゃないかなとそろそろ思ってきております。それより皆さん、タモクロス貯金ってあるのかな、もう使い果たしちまったんじゃねえかなとかね、そんな感じがしておりますが、まず言いたいことが一つ目、こちらにタモクロスが来るんじゃないかというところ、マジ高まってきてるかなと思っております。で次にね、こちらアベマサインっていうのもね、サイン馬券についてちょっとだけ話させてください。でこれなんですけども、一応ですね、アベマ TV の声優と夜遊びという番組がありまして、こちら画像すべて集めました。で今回ね、最近やってたやつでは、まずは琵琶早秀役の、声優さん、こちらが登場していた。で次にライスシャワー役の声優さんと、ミホノブルボン役の声優さんが登場してました。で、こちら次がスマートファルコン、そしてゴールドシップダイワスカーレットというね、感じで来ていました。そしてオグリキャップタモモクロスという風にね、最近のそのアベマ TV の、まあ、公式ツイートにもねリツイートされてたりする、そのね番組でこういう風に来てます。でこれなんですけど、一応このサイン的には琵琶早秀でキャラいますよね、もうすでに実装済み。そしてライスシャーミホのブルボン、キャラいる。でまあ組み合わせのねコンビもあるんだけど、まあスマートファルコン、キャラ実装済み、ゴルシーダスカ、キャラ実装済み、オグリキャップ、実装済み。あれタマモクロスこれタマモクロスだけいない。これでさらにまあシングルもかぶりつつ、このね声優と夜遊びにも結構このね出て出演しているというね、このサインの中でタマモクロスだけいないんですよ。勘のいいガキは嫌いだよということでね、こんな感じで、ちょっとねここにもサインがあるんじゃないかなというのが一つあります。はい、ということでね、来るかちょっとわかんないんですけども、まあ結構来る圧力は高いし、来なくてもトレンド入りするでしょうけど、まあこういうことがあるということです。はい、ということでね、こちらの表もちょっとね、まあ来そうなキャラクターについて話していきたいと思います。でもタモクロスが今話した感じで、まあそろそろ来るんじゃねえかなとか思っていたりね、まあ、追い込みの確執あるんでね、今回のチャンミでもなんかまあ使っていける性能次第ですけどね、性能次第ではっていう感じになると思います。ちょっと性能どうするかマジ気になってる。根性成長率つく可能性もあるからどうなんだろうっていうのがまず気になっております。はい、これはね永遠の
ゼロ、はい、気になっております。で次なんですけども、まあ、ゼンノロブロイ、まあ、ゼンノロブロイはちょっとね、まあ、本命ぐらいに置いています。でゼンノロブロイはね有馬記念を勝っているっていうところとかね、まあ、あとは単純にね可愛いとかねいろいろあるんで、ちょっとゼンノロブロイは来てほしいかなっていうところがあります。同じくメジロパーマも有馬記念の枠でね、ちょっとねまあ皆さんの予想はどうかわかんないですけども、一応あるかなと個人的には思っております。で桜千代の王に関してはちょっとここに入れるのはちょっと迷ったんですけども、これはですね、ちょっとねもう一個のあれがありまして、こちらからも来ております。一応ですね次のパカライブ TV 出張版パカライブ TV ボリューム12ということで、めちゃくちゃなんかねやべえでけえステージからお送りするやつがあるっぽくて、これがね20日にあります。で20日なんで今回の次のガチャ更新より後なんで、ちょっとねこれはあまりサインにならないかもしれないんですけど、これもまあ一応ね次の次とかねいろいろねここでの情報も激アツなんで、ちょっとこの動画これをねパカライブ20日はマジ外せないんで、20日も私も動画も出しますので、ぜひとも見てください。でこれもゲーム最新情報とかねいろいろあって、あとライブもあります。そしてあとはバラエティコーナーね、いろいろルーレットとかあるかなと思うんですけども、これねすごいんですよ。でここにですね一応ねこれはね本当に次の次まであるんですけども、一応ここにですね、桜千代の大役の、ね、声優さんも出てます。であとはマッチカネタンホイザー役の声優さんも出てるんですよね。だから次の次かもしれないんですけども、えいえいムーンする可能性もあるかなとかね、いろいろ考えております。で、まあ、次の、まあ、今回はサポカの話しないんですけども、サポカの話とかいろいろここら辺でねあったりしてね、まやちゃんの声優さんでいたりとか、ファイモーションの声優さんもいる。はい、ということで今回ちょっとキャラ予想なんですけども、こんな風になっています。はい、ということでここら辺からですね、一応桜千代のっていうのをねあるかなと、次の次かな、まあまあまああるかなというところです。で、こちら下の段行っていくと、北三ブラックサトルダイヤモンダーももちろん有馬記念枠、まあこの2キャラ実装するとしたら、まあちょっとね2人実装で行きたいっていうのもあるんですけども、ダブルピックアップだし、まあちょっとねアニバに取っておくとかいろいろね、ちょっとどこへ出すのかわかんないんですけども、一応有馬記念とか考えていくとあるかもしれないかなというところです。で同様にね稲荷湾も有馬記念の枠とかね、まああったりするから、ちょっとねまあ可能性はあるんじゃないかなと思います。であとはこっちに書いてる西のフラワーは阪神ジュベナイルフィリーズ、こちら今日ですね一応リアル競馬の G1 もあるんですけども、そことか、まあ、あとは、彩りファンタジアっていうね歌唱ドーベルとかね、川上プリンセスとか歌唱キャラ追加されてきているっていうところなんで、そこの枠でね、まあ、阪神で有馬とかじゃなくて阪神ジュベナイルフィリーズ枠で西のフラワーあるかなと思います。その場合ちょっとねちゃんみには、まあ、短距離とか、まあ短い距離になってくるかもしれないんで、そういうとこかなとは思うんですけども、まあ一応可能性あるかなと思います。で下行っていくと、さっきのね、まあ、声優さんとかそういうとことかもうエイエイムーンしたいという枠としては、マチタンですね。マチタン、これはもうエイエイムーンしたいっていうだけの希望もあるんですけども、まあ、今回来るかっていうとちょっとあれなんですけども、まあ一応可能性あるかなと思います。であとはここら辺もちょっとね欲しいキャラクターとか入れていったりしてるんですけども、一応アドバインヤベガとか関連付けるとすれば、まあホープフルステークスっていうね12月的にはあるからっていうところがあります。一応アドマイヤベガの時はラジオタンパハイっていうなんかね、そういうやつだったんですけども、それのホープフルステークス関連付けで出すっていうのはあるし、ちょっとね普通に欲しい、可愛い、クーソ可愛いんで、ちょっとね欲しいかなと思っております。ミスター CB もね一応同様枠っていう感じです。であとはこのスイープ当初なんですけども、スイープ東証とか、まあ、他の娘もね、まあ、他にもいるんですけど、一応ね代表的にここに書いたんですけども、スイープ東証が来た場合はちょっとねちゃんみ関連付け枠です。まあ、ちゃんみ関連付け枠だったら別にね、まあ、北さんとかね、まあ、今でもいけると思うんですけども、スイープ東証、ゲーム内に迫る影を持ってね、登場しておりました。なんでちょっとね成田大臣の
立場どうなるのっていう風になっちゃうかもしれないんですけども、一応スイープ東証がその迫る影持ちっていう風に実装、もしくは直線一騎でもいいんですけども、まあサポートカードに直線一騎ねもらえるイベントあったりとかで、その長距離ちゃんみ枠とか考えたら一応スイープ投手もあるかなということで書いております。迫る影来たらねやばいからね、そんな感じになっております。皆さんのね予想もねぜひともコメント欄で教えてください。いや本当にまあ実際のところね、まあね玉もクロスゼンドロブロイあたり、ここの馬連かな一応ね買いたいと思います。馬券はで、あとはちょっと抑える感じでねやっていきたいと思います。ということでちょっとね、ガチャ更新楽しみですね。ガチャ更新とか新キャラの性能情報が出たらねまたね解説していきたいと思いますので、ぜひとも次の動画もご覧ください。ということでのっちん TV でした。最後までご視聴ありがとうございました。またな、バイバイ。